少のリスクは覚悟でしょ。何回転んだって助けれろ。慣れ合いじゃないぜ紙一重のセッション。入り組んだ感情築き上げた化粧。湧き上がる感性が勇気となる。立ち上がれば今以上苦しみ伴う。それでも最後はきっと笑う。全てさらう